11月5日今日のお知らせお届けいたします。いやー、紅葉のねピークの中の3連休終わりまして、ようやくねちょっと車の通りが少なくなってきましたので、おいらす警備朝からね行ってきました。まだ全然ね紅葉綺麗でしたね。ちょっとこのねスマホ越しだとちょっとね色が褪せて見えるんですけども、実際にね現地に行って目で見るとねとても綺麗なので、まだまだ皆さん遊びに来てください。ではまた、バイバイ。